いに盛り上がった仮面舞踏会もいよいよ終わりの時を迎えました。それでは改めて表彰式を行います。ハンフリールーキーチーム、どうぞ舞台へ。それでは優勝賞品の、ちょっと待ってくれ、本来表彰式ってのは場が温まってる時にやるものだ。お客さんもこれじゃ盛り上がらない。そこで提案だが、優勝賞品をかけてエキシビションマッチをやろうぜ。どちらが上か白黒つけようじゃないか。まさかのエキシビションマッチの提案に会場も大いに盛り上がっています。さすがはチャンピオン、心得ています。これでも後には引けなくなったな。なんてな。もう俺はエキスなんかには頼らない。正々堂々勝負するとしよう。行くぞ。勝っても負けても恨みっこなしだぜ。よし、始めようぜ。やってやるぜ。ハンフリー、なんだか弱くないか。一体どうしちまったんだろう。お見事。エキスを飲まなかったら俺の実力なんてこんなもんだ。観客のみんなも分かっただろう。チャンピオンという名誉を受け取れるほど俺は実力もなければ立派な人間でもない。賞品はお前が受け取る方がふさわしい。お前たちのおかげで格闘家としての良心を取り戻せたような気がする。気づかせてくれてありがとな。ハンフリー、かっこよかったぞ。ハンフリー、今までいい試合を見せてくれてありがとな。あんたは立派なチャンピオンだったぜ。それではチャンピオンであるあなたに優勝賞品である虹色の枝の贈呈を。大変です。虹色の枝が盗まれてしまいました。虹色の枝があった場所にはこの仮面が。この手紙はあなた宛てのようです。二軍の和城を後にてお主を待つ。見せたいものがあるでな。それまで虹色の枝はお預けじゃ。おお、なんと最後に思わぬ大波乱。優勝賞品の虹色の枝がロウ選手によって盗まれてしまいました。果たして新チャンピオンさんはユグノア城跡で虹色の枝を取り返すことが
できるのでしょうか。ユグノア、それって彼の故郷なんじゃ。俺たちの勝ちだ。Thank you.
ここがあなたの故郷、ユグノア王国ね。噂では聞いてたけど、ひどいありさま。16年前、世界一の歴史を誇るユグノア王国は魔物の大軍勢に襲われ、たった一晩で滅びたそうよ。ユグノア王や王妃、そして偶然訪れていたデルカダールの王女様も魔物に殺されたと聞いているわ。あ、もしかしてその王と王妃ってあなたのお父さんとお母さん？にしても、仮面舞踏会で戦ったあのじいさんと女舞踏家はどこにいるんだ？呼びつけておきながらもったいぶりやがって。あ、奥の方にかがり火が見えるわ。もしかしたらあそこにいるんじゃない？ちょっと行ってみましょうよ。お主らが来るのを待っておったぞ。一緒にいた姉ちゃんの姿が見えないが、じいさん一人だけか？ゆえあって姫には席を外してもらっている。それにしてもよく来てくれたの。さあ来いと言うから来てやったぜ。奪った虹色の枝を返してもらおうか。俺たちにはあの枝が必要なんだ。お主たちに必要とな。それはこの者が勇者であるからかの。じいさん何者だ？16年前に死んだと思っておったぞ。だからグロッタの舞踏会で手の技を見たときは真の像が止まるかと思ったわい。お主にどうしても見せておきたいものがあったんじゃ。少しだけこの老人に付き合ってもらうぞ。
この地は辛い思い出が多くての。おいじいさん、あんた何者なんだよ。あの頃わしは隠居しておっての。城下に降りては民と杯を交わし笑い合う、そんな毎日を過ごしておったのじゃじゃが16年前のあの日、魔物たちが全てを奪っていった。今やかつての栄華は見る影もない。たった一晩でこうなってしまったんじゃ。おっとすまんの、お主に見せたかったものは別にあるんじゃ。では行くとしよう。おじいちゃん、このお墓は？この国のユグノアの国王夫妻の墓じゃよ。それってつまり彼の。さよ、勇者の実の両親、すなわち16年前に亡くなったわしの娘と婿殿の墓じゃよ。え、ということはあんたこいつのじいちゃん。娘も死に婿殿も死に、それでもわしだけが生き残ったことには意味があると、そう思わなければあまりにも辛すぎた。だから16年間わしは追い求めたのじゃよ。なぜユグノアは滅ぶことになったのか、その原因を探るのを生きる目的としたのじゃ。そして各地を回りわしは知った。勇者伝説の信奉者であった名優デルカダール王の変身をな。16年前のあの日からデルカダール王はまるで人が変わったかのように勇者を悪魔の子と呼び非難を始めたんじゃ。あまつさえ自分の娘の死まで勇者の仕業として世に広めている始末、わしには王が正気であるとは思えなかった。裏で何かが起きている。亡国の真相と盟友の変身、二つの謎を必ずや解き明かしてみせると誓ったのじゃ。エレノアよ、アホウィンよ、喜べ、お前たちの息子じゃ。元気に生きておったぞ。よく戻ってきたな、我が孫よ。よくぞ、よくぞ生きていてくれた。こうして16年ぶりに愛する孫と再会することができたんじゃ。このじいの頼みを聞いてくれんかの。ユグノア王家には代々伝えられている鎮魂の儀式があってな、非業の死を遂げたエレノアたちを共に弔ってほしい。儀式は
城の裏山にある祭壇で行う。お主も祭壇まで来てくれ。お待ちしておりました、ロー様。支度は済ませてくれたようじゃな。ご苦労であった、姫よ。あら、あなたは。皆さん下がって。鎮魂の儀式はユグナオ王家のお二人のみで行われるので、こちらにどうぞ。あんた、じいさんに姫って呼ばれてるけど、もしかしてあんたは。静かに、儀式が始まるわ。では、わしの真似をするのじゃ。よいな。死ねば皆命の体重へと帰ってゆく。あの体重の葉一枚一枚が人の魂と言われておる。されど魔物によって非業の死を遂げた者は未練を残しこの世を迷うという、そんな魂を救う儀式がこの地に伝わっておる。煙の光輝につられて光り輝く蝶たちがやってきおった。この蝶を人の魂と見立て命の体重へと送る。それをもって死者の慰めとするのじゃ。エレノアは
ただ死んだわけではない。お主とデルカダールの王女を救うため自らおとりとなったのじゃ。かけがえのない二人の命が救われた。ありがとうな、エレノア。そういえばエレノアはお主に何か残さなかったかの。おお、これは。そうか、そういうことじゃったのか。この手紙があったからこそお主はデルカダール王のもとに。苦労をかけたな。しかしならばこそこうしてお主と出会うこともかなった。ひとえにエレノアの導きであろう。しばらく一人にしてくれ。エレノア様。誰？これは恥ずかしいところを見られたわね。エレノア様のことを思い出してたの。そう、君のお母様のことよ。歩きながら少しお話でもしましょうか。私の母は病弱でね、私が生まれてすぐ亡くなったの。エレノア様はそんな私を気遣って絵本を読んでくれたり花摘みに誘ってくれたり、本当に優しい方だったわ。だからそのエレノア様が子供を授かったと聞いて、私心の底から嬉しかったの。自分に兄弟ができたような気がして。そう、エレノア様と最後にお会いした16年前のあの日もこんな雨だった。あれは、どうやら君たちの追手のようね。かなりの数だけど、あれだけの追手を出せるとしたら。デルカダール王国、急いでみんなの元に戻りましょう。
祭壇から逃げた連中はいたか。いや見つからん。悪魔の子はダメだ、どこにも見当たらん。くそ、逃げ足の速い連中だ。あ、悪魔の子。みんな、ここに悪魔の子がいるぞ。仲間の女がいるぞ。どうする？ブレイグ将軍からは悪魔の子を捕らえよとしか言われておらん。女の方は殺してしまえ。構わん、あいつも悪魔の子の仲間だ。こんなところで終わるわけにはいかない。大変だ、グレイグ将軍を呼びに行かないと。新手を呼びに行ったようね。急いで山を降りてみんなと合流しましょう。そこまでだ悪魔の子よ。デルカダールの将グレイグ水産。デルカダールで脱獄した貴様を追い続け、ブロッタの町でようやく足取りをつかんだ。よくもここまで逃げ延びたものだな。悪魔の子は私が相手をする。その女はお前たちに任せた。行くぞ。どうした？貴様の実力はそんなものか。ここまでだな、悪魔の子よ。やめなさい、グレイグ。なんだと。まさかマルティナ姫なのか。ダメ、絶対に。姫様、よかった、気がついたのね。
外はまだ雨よ。服も濡れているし、暖を取りましょう。君を助けられてよかった。もう二度とあの日のような思いはしたくなかったから。君とデルカダールの姫を救うため、エレノア様はおとりになった。ロー様は君にそうおっしゃったはず。そう、私こそがエレノア様に命を救われたデルカダール王の娘なの。16年前、君を抱いたエレノア様に連れられ、私はユグノア城を脱出したわ。でも魔物の集団に追い詰められ、エレノア様は私に君を預けるとおとりとなって私を逃がしてくれた。それなのに魔物に見つかり、幼く非力だった私は逃げる途中で川に落ち、君を手放してしまった。あのあとロー様に助けられたのが私ではなく、せめて君であったならと何度も思ったわ。君とはぐれた後、私はロー様と共に故郷のデルカダール王国に向かったわ。お父様に助けを求めようと思ってね。でもお父様は私が死んだと決めつけ、勇者に殺されたのだと広めていた。まるで真実から人々の目を遠ざけるように。ロー様はお父様をそそのかしている者が背後にいるはずだとおっしゃっていたわ。お父様を利用しているのは誰なのか、真実を明らかにするため、私とロー様は旅に出たのよ。でもまさかグレイグが来るとは。もしももう一度襲われたら、次は逃げ切れるかどうか。雨が上がったようね。とりあえずユグノア城に戻りましょう。死ぬとは思わなかったぞ、悪魔の子よ。グレイグ、あの忌まわしき日より16年、姫様ご健在なりしはこのグレイグ妨害の喜び。しかし何故悪魔の子をかばい立てなさるのです。姫様であっても使命を邪魔なさるなら切らねばなりませぬ。グレイグ将軍、あなたの立場はわかります。ですが私たちにもやるべきことがある。どうか
私たちを見逃してはくれませんか。姫様、我が主君はデルカダール王のみ、主君の命令が何よりも優先されるのです。そう、相変わらずね、グレーグ、あなたの忠誠心の強さは誰よりも知ってるわ。きっと話しても分かってくれないわね。驚きました。なかなかのお手前ですぞ。16年前はただのおてんば姫であられた。相当な修羅場をくぐり抜けたようですな。ふざけないで。戦いの最中に相手を褒めるなんて余裕のつもり。姫様こそ私を甘く見ておられますぞ。悪魔の子をかばいながら戦うなど笑止千万。それで私の剣を裁けるとお思いか。やっ、クリーグ、姫様、今ならされないように気をつけて。ファイヤー。マルティナ姫、あなたは一体。ロー様、ご心配をおかけしました。グレイグの襲撃を受けましたが、なんとか逃げ切ることができました。追ってはやはり奴じゃったか。グレイグには確かめたいことがあったが、それには及ばぬようじゃな。やはり今のデルカダール王国には魔物がはびこっておると見て間違いないだろう。遥か昔、栄華を誇ったとある王国は魔物が化けた奸臣によって滅ぼされたという。その魔物の名は、ウルノーガ。わしらは長い旅の末、やっとその名前にたどり着いた。そやつこそ、遥か昔より暗躍し続ける邪悪の化身よ。おそらく今のデルカダールもその魔物が牛耳っておるのじゃろう。よいか、この世に生きる全ての者たちのために、お主はウルノーガと戦わなければならぬ。邪神なきこの時代に勇者としてお主が生まれたのは、そのために違いない。だが、ウルノーガは未知にして強大、闇の力をまとった恐ろしい奴じゃ。無策で奴に立ち向かうことはできまい。闇の力、私聞いたことがあります。命の大樹には闇の力を払う何かが眠っていると。やはりお姉様、勇者様を連れ命の大樹に行かなくては。この枝を持て。この虹色の枝はかつて命の大樹の一部であったもの。勇者の力を持つお主ならば、大樹への道のりについて何かを知り得るやもしれぬ。
どうだ、何か見えないか。何も見えないって、その枝偽物？まさかあの情報屋にガセネタつかまされたってこと？ここまで引っ張っといて、ありえないわ。まあ仕方あるまい。これからはわしと姫も同行し、命の大樹への生き方を見つけるとしよう。よろしく頼むぞ。枝が。何を今の、私にも見えたわよ。天空に佇む祭壇、あと6つのオーブも見えたわね。お姉様、もしあの祭壇に6つのオーブを捧げれば、命の大樹への道が開かれるということでは。すげえ、大樹への生き方が分かっちまった。これが虹色の枝の力か。ここまで探し求めてきた甲斐があったぜ。今見たオーブってこいつのことだよな。デルカダール城から盗んできたこいつにそんな意味があったとはな。俺には俺の使い道があったんだが、そういう話ならこれはお前にやるよ。大事に使ってくれよな。王様、売らなくて正解でしたね。仮面舞踏会でもらったそのオーブ。危うく真の価値も分からず、ロギンに変えるとこじゃったわい。さあ、受け取るがいい。祭壇のあった場所は、命の大樹の真下。おそらく、始祖の森と呼ばれる秘境じゃろう。道は決まったな。残り4つのオーブを集め、始祖の森にある祭壇に捧げるのじゃ。残り4つのオーブ。でも一体どこから探せば。オーブといえば、子供の頃海底に沈んだオーブがあるって聞いたけど、そんなの雲をつかむような話だしね。とにかく今は手がかりがない。世界中くまなく回って情報を集めるほかなさそうだな。世界中をくまなく回るには、まずソルティコの町にある水門を抜け、外界へと出るのがいいじゃろう。ソルティコはダーハルーネの町から船で北西へ進めばたどり着けるはずじゃ。幸いソルティコの町にはジエーゴという知り合いの領主がおる。わしが頼めば心よく水門を開けてくれるじゃろうって。よし、それではオーブ探しの旅に出るぞ。ウルノーガを倒すため、6つのオーブを手に入れ、
命の大樹への道を開くのじゃ。